こんにちは、ドクター熱血です。さあ、今回は残念なお知らせです。昨日ですね、メンテナンスがありまして、そのメンテナンス終わってからこれが告知されました。降臨クエストの報酬バランスの調整について、調整について、今までは星5で星2のアクセサリー、星4で星1のアクセサリーがドロップしていたんですが、どちらも星1の強化の心、星2の強化の心に変更になりました。これね、良くないと思うんですよ。もともとアクセがあってなんぼの話で、で、心は、継承とか、あとは極限強度もあるといっぱいもらえるところで、そいつらを育てる餌となるのが、この降臨クエストで手に入っていたのに、その降臨クエストで手に入ったものが何もなくなってしまう。まあ、今後はですね、まあ、やるとしたら、このイベントクエスト等々でドロップするときと、ドロップしないときは、アクセサリーガチャチケットでこいつらを貯めて、回すしかないですね。いやー、これは多分かなり批判が出るんじゃないでしょうかね。まあ、言われててとかだったらいいんだけど、急にな話ですからね。これはちょっといかがなものかなと思いますね。そしてこの動画は27日の17時に上がるんですけども、20時から、おそらくはここで、月末のガチャである、千年決戦編第1弾の発表があるんじゃないかなと思います。で、9月30日、もうなんか、もうすぐなんですけども、オフ会をやろうかと思います。千年決戦編のガチャをみんなで引こうの会。場所は秋葉原。時間は16時以降。考えております。まあ、お暇な方は来てください。ツイッター等に詳細をね、ツイッター、ツイプラで、募集しておこうと思います。正直ですね、もうね、今、ネタがないです。久々に、ネタのストックがいっぱいある時とない時の差が激しくて、今久々にないんですよ。どうしようかなと思って。まあ、降臨クエストを、また、キャラクター制限してやるとかね、やってもいいんだけれども、またちょっとネタ募集の動画で、ちょっと、なんかないっすかと言おうかなと思います。バトルも終わったばっかり、ちょっと、ダメだし、氷も今、撮影が1時過ぎちゃってて、星4の氷。あ、そうか。ルキアのランブがまだ全然やってないんで、それを、このまだニューが残ってるぐらいに終わってないんで、まあ、そちらを、近日にやろうかなと思います。あとはまあ、ボックス紹介とか、そういったのはまた次回以降ですね、やっていこうかなと思います。まあ、明日は、その千年決戦のガチャの話とかなのかな。ちょっとね、みんなで弾いたら楽しいかなと思って、お時間ある方は集まって弾きませんかというお誘いでございます。はい、まあまあまあ、こんなとこかな。ちょっと今日は短いんですけども、サクッと終えようと思います。今回はここまでです。以上、ドクターネックスでした。お疲れ様でした。